トイレある。うん。今日一日か。吉野駅。時代を感じさせんな。じゃあ歩いていく？歩くんですよね。はい。僕やったら安いな。はい、はい、すごいね。楓号揺れてるよ。おおおおまあまあ揺れる。ガイドレールみたいなないんやな。
ちょっとした、あの絶叫マシンみたいな。うお、これはええわ。すごいね。スケール感がわからない。これもしかして。迫力がすごいね。ごまたきっていうやつ。ごまたき？ごま。ごまを。有名な六角の。うわ、結構高いよ。スロープ行く？大丈夫？行ける？ついてみる。水小地蔵堂がある。高野山行ってみたい。宝物
像みたいな感じだね。で、なんか、あのとこもすごいけど、え、こんなにすごいの？言っとく？どうする？でも、なんか友人みたいな感じ。ヘビいたんですか？ああ。ヘビなんや。頭も割られたし、大じゃん。これは、モグ、ああ、うんうん。なんか、お墓やろ。慰霊、源の義経。そうなんだ。うん。中心？うん。すごいわ。こっちっぽいけど。ね。ちょっと独特な。水がでもめっちゃ綺麗。階段を戻ってくださいって書いてある。大変遠いです。ということで、頑張りましょう。ゆっくりゆっくり行こうか。暑っ。で、ここかな？あ、ここなんやな。ちょっと待ってな。ちぎるの。やっぱりああね、ヘビがそっか。こちらは何だろう。菩薩様、足がプルプル、足がプルプル、よいしょ。ちょっと休んでから、ちょっと休んで、そうやね、一
茶でも崩落の危険がありますって書いてある。大丈夫？いやー、これを戻るのはすごいで。もうつらい。豆腐ドーナツがあるよ。小麦粉。さあ。
疲れ様です。なんか板食べるやつ探してみて。豆乳飲める。でも豆腐にご飯でいけるからない。おからパウダー、おからパウダーって使いよう結構いいんだよね。いけそう。うん、米粉に混ぜて、リンパがあって、こういうスープとかある。待って、あ、これいいんじゃん。一部の乳製品か、難しいな。こういうカリンコ入ってる。うん、これ美味しかった。なんかあ、ちょっと、マジでこれはあのモノレール乗るしか、モノレールじゃん、乗るしかない。誰があるの、後醍醐天皇で義経の、あ、鎧があるの、うん、あ、義経でここまで来てたんや。ってこと、あ、また蔵みたいな鳥の代わり、幻の金か。なになに、迎えられてんの。猿とかおるんちゃう。あ、上がっていいの、うん、あ、そうね、すごい、上がります。なんかすごいね。え、上がっていいね。この将軍は太鼓が
桃山時代、そう、そんなのが残ってんの、え、すごない、え、マジで、ドルトモに京を追われた義経一行が数日間かくまってもらった宛名でございます。この義経にかけて住まわれました。この地を南朝の皇居として新田義貞などがこの地を守って西の地を60年の歴史がここから始められたのでございます。一緒ね、2000人の世代が暮らす西野の花見の、これ当時のままなんかな、屏風が、ほんと昔のワン作りやね、外に縁側があって豊臣秀吉寄贈や、これがセミ丸の琵琶やって、ほらセミ丸って書いてある。さっき私あの大津めくり、セミ丸出てて、ね、でヘルメット、あ、すごいね、これ本物やろ、やばいやん、佐藤忠信、古代佐藤忠信知ってる、すごいね、すごいよ、残ってるもんなんや、こういうのって。これも吉野やからやろな、安津、ああそうなんや、くすのぎまさ、かけえず、こんなんちゃんと作っとったやな、つつい、こういうのあるの、いや、ないやろ、うちは分岐やから、本気言ったらあるんじゃん、ある、うん、すごいね、すごいね、すごいね、すごい、ぐるっと一周回れるようになったね、これで。さん、あ、一休、和尚やってよ、この橋渡るべからずって書いてある、読め、違う違う、じゃあ、あれね、貧富線路が見えるね、近いんやね、でも意外と昔のに比べたらほら敷居が高い、あ、ほんまやね、俺昔の企画やったら頭打つね、1600いくらしかないから、だいたいこういうとこ来ると、お、鬼ちゃうね、すっごいリアル、あの怖がるやろな、これも竹の、複製花見の図、複製でもすごい、でも昔はさ、もっと金ピカだったの、ああ
うんうん、金箔貼ったって、うん、やっぱすすがつく、ね、うん、高っ、高か、そうあれ、えい、えいってやるって書いてある、心場の感情なら、あ、略式がある、さっきの階段で来てきたね、穴が開いたけどマジで、100円バンバン使ってるけど、あすごいね、お庭って感じだね、最近美味しそうやな。くずうどんってどういうあれなの？あの、とろみかかった。ああ。あんみたいな感じ。あ、取るわ。何にはこう、すごいワイドビューなのかな、この店。あ、そうなんや。すごい眺めのいいとこ、うん、あ、ほんまやね。これは住むの大変やね、うん、ここか、うん、真ん中にこんだけ大きな建物作ったいんや、どうやって作ったのね、5年ぐらい大工さん購入してる、いやいや、まず輸送せないか、見立てるとこか、すごいね、うん、この門を今監修してるんだね、めっちゃなんか綺麗やね、気になる、スコーン気まぐれセット、なんかこれとかね、パンケーキ、パンケーキとかもこれも美味しそう、ま、次回でオールバリアフリー、ちょっとめっちゃ気になるやんめっちゃ気になる、ほんと普通に顔歪めてんじゃん、猫ちゃんのでもなんか嫌そうな顔して逃げてったよ、もう紅葉してるやん、ねえ、ほんまや、これビデオ映らんな、これ式亭式料理発ね、これが門なんや、鳥の代わり、もう、もうやな、やっぱり桜の季節来んとあかんのかな、桜の季節はそうです、
怖いのでスルーします。トイレ大丈夫？大丈夫。大橋は激戦ってなって攻めがついてと呼ばれている。東には幅の堀が作られて、それが大橋の下にある窪みだ。堀の上は安全通りになります。ここに、あ、こう堀が堀になってたんだ。お堀になってる、ほら。あ、ほんとや、うん、あのお堀で敵が攻め込まないようになってる。あんな深く、すごいね。どうやって掘るの？これはすごいわ。さすが天皇家やな。作らすのすごい綺麗に作ってあんで、あの擁壁が。マジで人力でここまでできんの？人間の力ってすげえな。旅館があるね、そこ。これでもゆっくり歩きながら来るのも面白いかもわからんね、桜を見ながら。ほんまやったらね。ね、春に。もうちゃんと歩いて、ちょっと歩かせばいいのかもな。ね。見たらこんな感じだな。でもめっちゃ怖いね。怖い。足がガタガタしてる。ガタガタ。あ、やっぱ桜が綺麗だよね、ここら辺はね、うん、桜の木がいっぱい植わってるわ。で、紅葉もすごい綺麗そうじゃない？うんうん、ね、近道もいっぱいあるんで、何よりほら。あぜ道やけど。一回でもあの、何やったっけ、あれとか面白そうやけどな。ミュージカル、ミュちゃんとこのあれとかね、好きそうやね。ねえ、ただ、人形が独特やからな。うん、まあでもいい経験にはなると思う、遊びでやっても、力も行けるのかな。民宿がいっぱいあるのね。温泉、元湯があるよ。自動出ていいな。あ、なんかいい匂いがする。クリーム。何の匂いやろ。桜の匂いやろ。あ、桜、桜ドロップスがあるわ。あれやん、紅茶もあんの。美味しそうやな、桜紅茶。こういうのにしたら豪華。桜ジュース買ったら
それはいいな、しば漬けとかだ。カフェだよ。うん、カフェ。ねえ。どっかそこら辺座る？うん。帰ってきたね。